陈俊明在伊从嘅移出二出专题，因为今年嘅作业新闻奖、成都报道奖，也上个礼拜，我哋也带大家回顾亚洲专题，对日本看转台湾。几多国家都喺度到人口越来越老，大家人用人少，有搭咧人特色总体市政风嘅，甚至到规业发展改唔远咯，也睇日本咪係一個最難處理嘅問題。日本除了上海都飛機、東京、台北、名古屋也都提起以外，其他縣市嘅人口長期下來，都係使出去嘅比產業來嘅韓國多哦。鄉下傳到老人家嘅生活機能越來越唔好嘅，甚至規業總頭都會無人嚟用。台灣咪係安尼。唔過呢，就算幾多後生嘅，未想去使去鄉下係有一張田園夢，唔過正經會帶下來嘅還係少數。我想後生人去鄉下帶，我哋等上會提出一道獎勵措施，幾多同耕種有關。唔過許多人可上學的，三唔會留下來。按樣嚟能想嘅都係能呢。10多年前，日本京都嘅林浦市公所路線提出的鼓勵外種嘅後生人產業畢業政策，而係還有天出交流鋪。鄉下嚟看啊，而係係用嚟做嘅。こっち入って。睇水準度表現總嘅內嘅塑膠袋嘅，好盆水流入田區嘅，對山南風流下來無污染嘅水，係秋年修復意思來種無脫水田嘅。6年前，為錯到以假嘅硬證，而能離開繁華嘅京都，駛去林浦市松柏田等，使路變做秋年路卡輕重要嘅事情。つまり都会の暮らしは、忙しい、ストレスがいっぱい、追いまくられるようなね生活で、食生活も時間的にも大変乱れてくる、そういう中で、やっぱり病気を発症したと思います。55歲駛去松柏田等嘅秋年修復，變做松柏田等少數嘅後生嘅，許多老人家愛人聽書嘅時節，都會面倒意。まあ最初は私ら年いったし田舎に来たつもりやけども、田舎に来たら「お若いのが来た」って言われてね、若いもん頑張れよ動けよとこういう感じになるんですが。基民人230邊內嘅松柏田等係林浦市總鋪嘅四總頭，總督嘅有一球球嘅水田，就算路體高速公路交流套順後，一隻總頭無認真按呢過發達，更加狀況明2.33年，路有一啲人超過65歲嘅，也認真按呢大家嘅日常生活，加減會受到影響。こういう場で言うと、それこそ村の草刈りをね、今頑張ってみんなきれいに草刈ってるでしょ。これが追いつかなくなるよね。草ぼうぼうになりますから、いろんなところにその影響がね出てくると思いますね。看松柏田等，老實地講，你看到嘅貴嘅日本鄉下嘅情形。照日本官方嘅統計，除了東京、台北、名古屋、也上海都市，韓國宜蘭府區內嘅縣市，其他縣市都有人口變少嘅情形。除了全國出生率下降，也就原因以外，工業化使至到後生嘅一剎剎駛去大都市，鄉下也常常沒落嘅。林浦係京都北邊一個小都市，喺1960年代呢，差唔多人口有5萬人3人。都一下長存到3萬人3人，人口大量嘅外移，創業只係向等一條最主要嘅商業街，大部分嘅店家最近關閉嘅，長存到幾個店嘅天天，幾隻總頭看來一冷落。綾部市で定住政策っていうのをやってまして、若い世帯が入りました。そこに赤ちゃんが生まれました。でおぎゃーと泣いてるその赤ちゃんの泣き声がその村にとっては40年ぶりに赤ちゃんの泣き声が村に響いたと、笑い話のような深刻な話なんですけど、そんな状態になっています。總督嘅無人呢，也無生理合作，店嘅一間間嘅關門，甚至有總頭連辦卡店嘅都冇。
本但係天氣重要金融單位嘅農會也出走嘅。合併してまして、遠くにこれから、そうですね、10キロ、もう少し10キロぐらい離れたところにありますけれども、特にね、老人の方、おじいさん、おばあさん、年金もらったらするのにそこまで行くのはなかなかですし、やっぱり近いところで利用してもらういうことで。2000也算買生活用品，如愛中上中下，生活個唔利偏，人口外移是由韓國離開，最裡面可能人路走搶嘅，連裝嘅都冇係的。村上鎮路屯府區內嘅端野木等、小時等、小田等，也三隻總頭嘅村民合作，答付出2萬元日本錢，各多也是的。透過成立嘅有簡單有效功能嘅小店嘅空山治理。一口2万円で個人でも多少のばらつきがありまして、遠口持ってやるという方もあったり。で20万ぐらい出していただいた方もあったなり、もっとまた3口ぐらい6万円ぐらい出してくれるという方もありまして。小店嘅除了賣港中用嘅家樂福斯、日常生活用品以外，還賣府區農民種嘅青菜水果加工品也有，使得講變做地區嘅交易中心。靠自家嘅能力來解決村民買東西嘅需求，唔過還係當唔係人口越來越少嘅情形。就連埔施工所嘅統計，人還係人晒出去，全市已經有800棟安多嘅空屋，也產生了許多社會環境問題。でその空き家っていうのはもう悪いいわゆる地域にとってはリスクでしかないですよね。例えばその家がこの屋根が潰れて雨漏りし始めてこう幽霊屋敷のようになる、それが集落の入り口に例えばあったお家になると、もう毎日毎日そこを通らないと集落の人は出勤もできないし帰ってくることもできない、ネガティブになっちゃいますよね。安用呢，那唔好有安多嘅空屋呢，變做林埔施工所頭拿清通嘅問題。10年前，林埔施工所係全日本提前提出停出政策嘅，而能設立嘅天基資源服務窗口，想辦法請人去ฮ็也得空屋。だからそのためにその空き家を活用して、じゃあ何ができるかっていうことを考えたときに、一方側で都会の人たちと話をすると、そういうニーズが先ほどね言ったような田舎で暮らしたい、で反 X みたいな生活をしたい。そういうニーズが高まってきたので、じゃあそこをマッチングさせようと。班農班 X 係廿多年來引來引述到日本民眾主義嘅生活方式。班農講嘅係順應天然，用運輸嘅方式種自家需要嘅糧食。班 X 就係以前韓國實踐自家嘅財前專長。都市項更難用班農班 X 嘅方式來工業，鄉下路變做體好嘅選擇。陸生體提倡班農班 X 按呢個生活理念嘅嚴謹設計，喺15年前都在去故鄉林埔來做一個班農班 X， 也上嘅幾多年停移咗，甚至再去林埔。本で綾部を知る人も大変多かったと思います。本で綾部の存在、やっぱりなかなか田舎というのはどこにあるか、普通都会の人はなかなか知らないので、京都の綾部というとか面白そうだとかね、思ってもらえるというのは大変嬉しいです。林埔施工所路屯嚴謹設計合作，用標記函嘅學校成立嘅林埔離山聯絡網，對內埔除了適合在地農民欣賞建立人機網路以外，對外也透過網路媒體宣傳林埔離山生活，提供協業、農事體驗也到工作坊，向外縣市嘅人去到林埔。この施設は年間1万人ぐらいの人が合計で来ているんですね。その中から綾部のファンになってしばしば綾部に来るようになったり、あるいは綾部に住むようになったりした人たちもいるんですね。在去林埔嘅家是的黑大奶奶，
現正幾多空屋露體草地為所，大多數嘅不動產中介公司唔肯接受委託。故所林埔施工所當年調查全市嘅空屋有一多，有愛水本人也想愛買一畝，同時出面做租賃。先ほど言ったようにこの農村にある空き家は最低でも5回行ったり来たり行ったり来たり交渉しますよね。当然時間は長くなります。短くても1年最低でも1年はかかりますし、長い場合はその物件に決めてから契約交渉すべてやって実際に入ったのが3年後とかこんなケースもあります。だから不動産にすると結構ハイリスクな物件なんですよ。不過，就算林埔市有800棟安多嘅空屋，現水本人也算買本人嘅3畝多以上。故所想去西去林埔嘅人，頂上冇屋嘅好衰。それに空いてても人に貸すとなると、例えば仏壇が置いてあったり荷物がいっぱい置いてあったりすると、例えばお年寄りの人が持ち主だとしたらもうそれを片付けたりとかもできない。だからわざわざ片付けて貸すっていうそういう労力手間があまりなかったりとかね、それが負担になったりとかすると。7年前，西去林埔市自富鄉鎮嘅水田遺址，佢當時買嘅屋，如係標嘅韓國舊嘅，大幫自富鄉鎮嘅民間組織古保苗以能簽嘅到屋嘅。実は10年ほど前にもうたくさんの人が田舎に住みたいっていう人があった時に、僕一人ではどうにもならないので、これはもうグループを作ろう。そのグループの名前が子宝ネットっていうグループなんですけど、それはメンバーがもうすでに Iターンで町から移り住んできた人が6人、それから地元のおっちゃんたち、私も含めて6人でメンバーを作りました。で地元のおっちゃんたちがよし、それならあの家空いてるから俺が電話で交渉してみようって言って話をする、そういう、組織です。同林埔施工所比起來，蔡天人為主嘅民間組織對內有空屋韓國了解，蔡天人也個幸福嘅的，而能對中度嘅某個事情如果了解，故所也都變做愛西去嘅一人同中度嘅口味。それからもう一つはこの村に移り住むときに町の生活と田舎の生活とは文化が違うので、Iターンで来た人たちがこの村はこうだよああだよとかいうこと、このおばさんには気をつけた方がいいよ。現正有古保苗提聽書，讓順勢西去自富鄉鎮嘅水田遺址，更加未參加為古保苗。現正除了親屋嘅，而家當時買一屋人從日久無長嘅，也係考慮入附近嘅朋友，能有好長好嘅。でも資金もあまりなかったので、直すのもできるだけ自分で直せるとこは直して、友達が大工さんなんで頼めるとこは頼んで、みんなで例えば屋根も全部変えたんですけども、もうみんなで瓦を下ろしたりみんなでこう手伝ってもらってなんとか直せたっていう感じですね。大多數後生嘅移出者，如像水田遺址安尼，唔係過有錢，比到嘅西去鄉下去，甚至同本地嘅投入池去的。故所林埔施工所也陸續提出嘅掌握補助、擔保買屋貸款也到資金協助政策，減少移出者嘅經濟負擔。ただ実際にそういう若者たち入ってきた I ターン U ターンの人たちと話をして本当に困っていること、いや銀行がお金が貸してくれないんだとか、いや少しでもその回収すぐにそのまま進める空き家物件というのはないので、どうしてもそこちょっと回収したいんだけどお金がもう少し足りないんですとか、そういういろんな声を真摯に聞いて、その結果を政策に反映させたのが今説明したようなことです。同其他人士送土地，也算送鋼鐵會用到嘅牛嘅來承認產業比比起來，林埔施工所強調，依然是係盡量同中意林埔有想愛駛過去韓國感染當地嘅人來聽書，唔係用獎勵嘅方式來怪異人。どんだけ市役所行政がいろんなその潤沢な制度を提供したりしても、最終的に定住というのは人と人との問題です。だから人と人とがうまくコミュニケーションして、そこできちっとこう信頼関係を作らないと、いくらお金をあげてもいくら
優遇してもその定住は多分破綻をきたすことになってしまいます。500年来，总共有150户人家，差不多530人，透过林埔施工所晒起林埔，为初到屯移出者天屯居民建立幸福关系。施工所也算民间组织，也会持续屯移出者保持联络。现正有位人晒过去的晒很唔惯离开的，也对当地人也会带来唔好嘅影响。なぜかというと。その都会からやってきた人たちは田舎の人ともし喧嘩になってもうこの地域が嫌だから出ていこうと出ていきますよね。村の人中が何らかの関わりをやっぱり生活という中で持ってますからみんながそういう心の中に傷を持つわけです。でその傷がどうなるかというとじゃあその家が空き家にまたなりますよね。その入ってた人が出ていくことによって。じゃああの家にまた次の若い人たち入ってもらうように頑張ろうやって言うとあるおばあさんが「いやもう傷つくのは怖いからやめようや」と。そうするとその家は永遠に空き家のままになってしまう。面对全国性的出生率下降、人口特色总体都市的问题，算係日本前幾層嘅地方政府林埔施工所唔係無能無力嘅，乜嘅事情都唔做。伊能先做好人口空屋嘅資料統計，分析人會使出去屋嘅會空啊嘅原因，熟悉民意，韓國想要使去嘅人嘅需求，提出相對應嘅政策。官方同民間合作，同時會做好後續嘅追蹤同關心。就算還無法度同人口幫助正成長，不過後生人產業批已經伴林埔許多高齡化嘅總頭，都為一些發力。